仙台発メロディックパンクバンドスイムブライツがお送りするスイムブライツの丸ごとロックナイト始まりました。今日もよろしくお願いします。ジャンボジャンボなんで今日はですね、なんと、スイムブライツのこの丸ごとロックナイトにジャンボ初のゲストを、はい、ゲストをね、はい、お招きしておりますので、はい、はい、今日一日楽しくね、ね、やっていければいいと思いますけどね。やっていければいいと思います。バチバチになる可能性もあるけど、ね、バチバチ、あのですね、ゲストさんが今ですね、屈伸な足伸ばし、アキレス腱を伸ばしておりますので、バチバチに、なる可能性が高いと思うんですけれども、実はですね、このワロポーズアプリでもご覧いただけます。はい、アプリから見てもらうと、コメントが、送れますので、今このトップの方にね、番組出てます。スイムブライツロックナイトっていう名前で出てるので、見てもらうとコメント送れますので、コメントもお待ちしてますのでよろしくお願いします。私オリンピックの ID 登録しました。もうね、今日ねマジで関係ない話ずっとしてる。私オリンピックの ID 登録しましたよってコメントしてした人は多分ほぼいないから。多分ほぼいないのと、こういう難しい球を私投げてくるのやめてもらっていいですか。返しがね、返しがすごい難しいんで。射撃みたいの、射撃、クレーン射撃、クレーン射撃ね、パンパンパン、球、あの人気ないやつやめろマンチってそういうこと言うの。本当に人気ないから2500円の、そうそうそう、他の万超えするくせにね、買いだけ、あるね、そういうの。悪口言っちゃダメですよ。悪口言っちゃダメですよ。10分の1だから。もうやめてください、本当に。スイムブライツといたしましては、今ですね、絶賛リリースツアー中でございまして、はい、3月の13日に IMC で、発売した Always Be Here サード EP が発売中なんですけれども、ね、はい、レコ初ライブも終えまして、大阪、安城と、今行ってきたんですが。ジャンボ。ジャンボまだねファイナルが決まってないので、いつまでも回り続けるのかっていうところもありつつ、たくさんね、ライブの方もお送りしていきたいと思います。はい、はい、CM の後はジャンボでおなじみのおなじみなのかな、これは。ジャンボ知ってる人いないと思う。ジャンボ知ってる人いない。まあそれぐらい長い付き合いの、そうなんです、ね、はい、ストロボサイダーというバンドからドラムのさんがドラムまで行っちゃったらね、あれだけどね。名前も言ってはい、あのアメブロのタイトルはなんだっけ、顔より濃いジャンボ、ジャンボさんちょっと違う、CM の後お楽しみに。ジャンボスイムブライツがお送りするスイムブライツの丸ごとロックナイト、いよいよゲストさんをお呼びしたいと思うんですけれども、今日のゲストさんですね、叙情歌をキャッチーなメロディーに奏でて、歌う等身大ガールズロックバンドから、はい、ドラムの濃いのは顔だけじゃない K さんをお呼びしております。どうぞ。ジャンボジャンボジャンボです。ジャンボです。あ、映ってますね。はい、大丈夫です。はい、ソロサイドドラム担当高橋 K です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずね、はい、濃いのは顔だけじゃないっていうところで、さっき一つ話題になったんですけれども、はい、他に濃いところってどこがあります？結構生まれつき毛は濃いですね。毛は濃いです。毛濃い人ここにもいる。あ、そうですね。割とヒゲも濃いめですよね。いや、全然だからね、そんなの。いやー、まあ、濃いめ固めってことですか？全然濃い固んないね、そんなヒゲで。弱い。弱い。もう、すべてが弱い。こんな感じだと思わなかった。いや、もうバチバチにやってた。あ、そっか、さっき言ってたからね。バチバチにね。どうした？ほんで、ボケが渋滞してんだよ。もうかなりですね、付き合いが長いということもあり、かなりアットホームな感じで今日はね、楽しくお送りできればと思ってるんですけれども、ね、番組初のゲストなんですよね。そうなんですよ。だから今日の僕のやり方次第では、はい、今後ゲスト性がなくなる可能性もあるかもしれない。ある重要、はい、もう本当にちゃんとやってくんないと。ラジオを持ってるのが羨ましくて、ラジオ大好きなんで、はい、もう深夜のラジオとか、もうやりたいんですよ、本当は。やりましょう。聞いてます、聞いてないでしょ。聞いてるよ。テレビとか見る派でしょ。テレビも見るけど、ラジオも聞くんだよ。テレビとラジオ一緒にできないじゃん。ソーシャルなメディアが好きなのよ、俺は。なんだそれ。うん、深夜のね、夜な夜なね、結構ラジオ聞いてると、はい、自分の番組名も決めてるんですよ。え、恋のは顔だけじゃない。それはブログのタイトル。あ、ブログのタイトル。クラウンジョーダンめっちゃ好き。それは俺の LINE のアカウントだ。アカウント LINE のアカウント言っちゃダメなんじゃない？危ない危ない危ない、うん、ちょっと一旦落ち着こう。
個人情報だよ自分の、ということでね今日はね、はい、あの4月27日に発売したばかりの、はい、ストロボサイダーのファースト EP を持ってきていただいたんですけれども、大事な時期ですから、はい、どんな EP でしょうか。どんな EP、 4曲入り1000円で、会場限定で発売しているスパークリングというですね、スパークリング、あれストロボサイダーだけにね、サイダーだけですね。まあそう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 はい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 、そうそうそう、早速ですね、はい、そのストロボサイダーのファースト EP の中から1曲、はい、Kさんから紹介していただいて、はい、聴いていただきたいと思います。はい、では、ね、はい、4曲目に入っております、ストロボサイダーで君の光が僕を照らしているから。照らし始めたら何度も何度も間違えてでも僕は僕は立ち上がるんだよ。EP から君の光が僕を照らしているからストロボサイダー聞いていただきました、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。先日ですね、うん、この、ファースト EP のリリースイベントに私も遊びに行ったんですけども、もうね最後の泣きの1曲がね、そうなんです、この泣きの1曲がね、初公開したんですよライブで。あ、そうなんですか、はい、初めてライブでやったんですけど、もうみんな号泣じゃないですか。そんなことはでした。いや、めちゃめちゃグッときましたよ。あ、ほんと、めっちゃグッときたんですよ。じゃあよかったです、はい、めっちゃグッときたんですけれども、はい、うん、早速ですね、はい、MV が
出たということで、うん、あ、はいはいはい、はい、そうです。じゃあその MV 曲を次は、はい、もうどんどん怒涛の勢いでいきますね。怒涛の勢いで、はい、MV もあります、はい、2曲目夢追いガールという曲です。よろしくお願いします。流してください。お願いします。愛はちょうだい、愛はちょうだい、かわいそうな僕に愛を、愛はちょうだい、愛はちょうだい、こんな世界を消しちゃう愛が欲しい。現在聴いていただいているのは幻想ラフレッシアでした。生っぽい、ね、生っぽいですね。間違えた。生感がすごいです。違う違う違う、はい、あれだよ、あの夢追いガール、うん、MV の曲でしょ、はい、そう簡単に聴かせないなんか、ね、CM 明けに聴いてもらえるかなと思って一旦 CM 入ります。もうちょっと頑張りそう。え、いつぐらいから入るんですか。本日は俺は先月から白髪がゲストにストロボサイダーのドラムの K さんをお迎えしております。左ばっかりやってっか、うるさい。あ、でも始まってます。始まってます、始まってます。ちなみに今何の話してました。今白髪の入ったきっかけと熱意について語ってました。白髪の熱意、あ、まあいいです。全然見当たらない。いいんだよ、全然面白い。それでやってる、それで子役時代からやってきたんだよ俺は。子役子役時代からどうだよ。俺は劇団の頃からやってきたのそれ。はいはいはい。まあ、でもそれぐらいね、はい、長い付き合いなんですよ本当に。9年ですって。9年にもなります。出会ってから多分10年とか8年とか。9年え、私何歳、昔何歳、24とか4とか、うん、とかじゃない。うん、うん、そうかーい。まあでもその会話のテンションでいくとストロボサイダーがすごい長いバンドになっちゃうんで、あの1個前にですねジャッカルさせこうというバンドをやってまして、スイモンブラヘッズもまだ名前が違った頃ですね。そうですね、はい、編成も違ってて、はい、ジャック・ポトベルっていう名前だった時に、うん、J つながりで。そうですね、はい、まあ、J つながりで J つながりじゃないんですけども言われたわけじゃないかもしれないですけども、はい、まあレーベルメイトでね。そうですね、同じ会社から CD を出していて、はい、やたらと一緒にライブしてましたよね。本当にでも本当に、うん、あの私からしても本当にジャッカルサスフォーに何やっても勝てなくて、本当にもうなんていうんですか、うん、偉大な先輩なんですよ。そんなことはないです。本当にそんなことはない。ヒゲの話とかしてるけど本当に全然ですよ。なんでね、はい、バンド変わっても今もね、こうそうなんですよね、お互い変わって嬉しい。初めは怖かったですよ。そういった意味ではうちらは見た目がやっぱ、はい、みんな怖かったんで、まあ、そうですね。あの今もちょっと顔がちょっと京子さんも私怖くないですよ。誰からですか。いや、みんなから。本当ですか。なんか掘る人怖いんですよ。あ、そうですよね。タトゥーとかそういうの怖かったんで。怖かったですか。怖かったです。多分、まあちょっとうちうちな話になっちゃいますけど、うわ、なんだろ、怖い。大塚ディーパっていうところで、はい、多分初めて、まだレーベルに所属する前に、そうですね、初めて対バンっていうか一緒にライブやったんですよ。もう、入りの、要はライブハウスに入ってくる姿がもう怖くて、はい、ああ、絶対仲良くなれないって思ってましたね。
すいませんでしたで、あのバンドと一緒のレベルメイトになるんだよって、その当時、はい、当時あの所属してたあの事務所の社長さんに言われた時に、はい、ちょっと嫌な気持ちになりましたね。嫌な気持ち大丈夫かな大丈夫かなって思って、はい、でちょっとあのなんていうのかな、あのテンション上げて会話するようにしてましたもん、初めは。あーすげえテンションでしょ、なんかビジネス仲良し感出てたでしょ、なんか初め好きじゃなかった、そういう感じ。そうで俺しかもそのジャッカルサス4に入りたてだったんですよ、その時に。僕後から入ったんですけれども、はい、後から加入したてで、なんとかこうキャラクターを作って、なんか爪痕残そう爪痕残そうって言ってたんで、結構初め俺のこと嫌いだったっていうバンドはめっちゃ多いんですよ。だから全部裏目に出てて、そう、なんか爪痕残そう残そうとした結果が結果が傷跡、そうジャンボになる、はい、これが手相を見せる方向に。そうですね、あれ何なんさんの代名詞、あれも事務所から言われたんです、なんかやれってあー爪痕残す一文句みたいな、なんかあの毎回同じこうジャンボっていうこう、はい、あの手のひらを見せるポーズであのブログをいろんな人とこう写真撮ってやってたんですけど、なんか一個個性出せって言われて、でかそれこそ顔濃いし肌黒いからっていうので、まあ、アフリカとかのアフリカの感じ、そういう意味合いやったんですね、はい、だから自分としてはあの不本意な形でジャンボジャンボさせられて、あの、ね、はい、手相を見せるポーズをやってましたけどもね、っていう意味みたいですけど、うん、な僕もいまいちしっくりは来てないまま終わっていったコンテンツなのであれいつ読めたのかもわかんない。そうです、でもそっから、その後なぜか同じアカウントなのにあのブログのタイトル変わって人と魚のハーフレスに変わるんですよ、途中から。あなんかやってた。で頭3投稿ぐらいはフィッシュっていうやつこうやってやってたんですけどもういいかなと思ってやめたんです。なんかケイさん似てる、なんか深海魚でしたっけ。あ東島コケ銀ポっていうのがあって、そう、なんかあだ名ありましたね、なんとか銀ポっていう、銀ポって言われてました。めっちゃ銀ポって言われた。僕あの DJ やるとき DJ 銀ポっていう名前でやってましたね。めっちゃわかる。ああ、であの魚のなんか、うん、ドンキホーテで情熱価格のやつで買ったやつをかぶって DJ とかやってたんで。そう懐かしいですね、本当に。全部やらされてたんですよ。でその後、うん、でも自撮りとかめっちゃ多くなってね。自撮りをだからやらざるを得ないからね。いやでもその後その後あのなんか水島ヒロみたいな、水島ヒロ髪型にして誕生日なんで髪切りましたみたいな。いやなんかそうだっけ、生きてたんだよ流れに乗っかっちゃったんで、そのなんか自撮りを上げていく文化というかさ、うん、あったね、そういう文化がね、昔そういうのあったよ。そういうのもありつつ銀ポがだんだんとこう、そうですね、縮小あ、だんだんとこうフェードアウトしていった、フェードアウトしていった、はい、なんかあれですね、だいぶストロボサイダーのイメージと違いますよね。うん、そうなんですかね。銀ポとかジャンボとかも、ああね、それはいいんだか悪いんだかですけれどもよくよく考えたらジャッカルサス4の音楽性とも、はい、ジャンボはまあ似ても似つかないコンテンツをやってましたけども、実はストロボサイダーって、はい、作曲計算だった。そうなんですよね。それがまた残念な感じになっちゃうんですよね。すごいでしょ。すごい。作曲してるんだよ。作曲してる、すごい。作曲者ですよ。ギター上手だもんね。ギターの方が上手いです、ドラムより。へぇ多分。上手かったです、昔は。昔、即興で歌とか歌ってた。やってましたね。だからメロディーを作るのは昔から好きでしたけどもね。ただ、ジャッカルサス4で採用されたの1曲しかなかったんで。その反骨心からですかね、ちゃんとこうちゃんとしたものを、ソロボサイダーでは全部ケイさんが作ってる。あ、ソロボサイダーは僕が全部曲作ってますね。え、だってスイムブライツは私です。同じようなもんだか、まあ、そうですけど、うん、なかなかドラムの人が作曲するってあんまりなくないですか。みたいですね、うん、だからあんまりそのコードのこととかよく分からずに作ってるんで、うん、転調っていう、ね、はい、まあ、調がこう変わる、はい、意識せずにやって後から言われて転調してたよって言われることが、はい、転調してるよって、うん、そうなんだって言います、はい、で今回そのまあ4曲 EP で入ってるじゃないですか、うん、はい、まあ、一押しとか選べないとは思うんですけど、うん、思い入れが一番ある曲とかってあるんですか。は、さっき若干のミスで流れたあの幻想ラフレシアという曲がですね作ったのがもう5年ぐらい前で、はい、で今ボーカルが、かなえという子なんですけれども、その子が入る前の頃からやってた曲で、まあ、でも超初期ってことですね。そうです。で多分ライブでやってないライブ1回もないぐらいな感じなんですよ、うんうんうん、もう毎回鉄板曲みたいな感じで、はい、でサビが愛をちょうだい愛をちょうだいという曲なんですけど、はい、まあ、ストロボイコール愛をちょうだいみたいな感じで言われてた時期もあるぐらいな感じなので、それをやっとこうちゃんと綺麗にバンとして出せたのは
いいの、どうしたチャンさん何が欲しい飴飴ないですよ怖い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 こういう球投げてくるんですよ素人さんじゃんあの映っちゃいけないいいともいいともの初め笑っていいとものこと初めに映ってる赤い髪の言ったでしょだから最初に言ったでしょいや逆に気をつけてって事前に言われてたのに分かってたのに怖かったもん今恐怖だよこういう球くるんですよすごいな押し上げに出るタイプの幽霊じゃん新種のおお乗ってくるんだすごいです怖いですよ本当にすごいですよなんかね結構ね問われるねこういうね変な球が流れてきたところで意外と時間がもうないすげえタイミングで降ってきたね本当に、ね、最後の最後に何かしなきゃっていう気持ちがでずっと迎えてたのかちょっとこっちの方で見えてたけどそのなんか看板なんかいじってたとかっやってんなと思ったけど結構こういう球流れてきちゃったことはあるんですけども、はいうんK さんとの、ね、時間もねもうあとわずかということなので、うんはい、ソロボサイダーの今後の告知なんかがあれば、はい、ぜひぜひ、今月の12日に、5月12日、はいはい、横浜ベイジーズという神奈川県のライブハウスでライブがあるのと、はい6月は大阪名古屋に、2days で行きますイエーイもろもろはホームページのいろんなところに書いてありますのでぜひ見ていただけたらなというふうに思っておりますそして、はい、この今回の、ファースト EP スパークリング会場限定で、4曲2000円で発売しておりますので YouTube にね視聴映像とかもありますのでぜひそちらも見ていただけたら嬉しいなというふうに思っておりますよろしくお願いしますしますはいお願いしますリリースツアーで行くってことですよねみたいな名古屋も、はい、ちっちゃめのツアーを旅行をはい旅行をちっちゃめ小旅行をします小旅行、はい、じゃあ名古屋と大阪の皆さんもねぜひぜひぜひとも会場に足を運んでほしいと思うんですけれども、はいじゃあもう残り時間もあとわずかということで、うん、今日は皆さんジャンボ覚えましたか、まあ、今でもあこう、まあ、手のひらを手相を見せる感じですね、はい、ただ今ジャンボで検索しても僕のブログなくなってるんで、はい、そうですよね恋の顔だけじゃない方が今出てきてしまうジャンボでさよならではいさあ CM の後は僕がいないはい、セイムブライツの丸ごとロックナイト引き続きお送りしておりますけれども今日は初めてね、ゲストをお迎えしてね爆発力満載でしたねそうだね本当に、どうでした狂ってるね、あいつね本当にまた呼んでぜひぜひまた呼んではい、本当に楽しい回になりましたね、うん、はいまた行きます来月も来ますイエーイ来月も現れますよいや無理だね。今回のね、ワロップ放送見逃した方、iOS アプリですね、ナイトワロップで11時からも見ることができるので、遅れた途中から見たっていう方はよかったら11時からのナイトワロップを見てください。はい、お願いします。お願いします。ストロボサイダーもね、来月かな名古屋大阪に、遠征で行かれるってことだったんですけれども、私たちもね都内でライブがね結構決まっているんですよね。ねちょこちょこ、ね。そう決まってるんですけれどもまだちょっと発表できる状態じゃないので、随時ホームページの方更新していくのでチェックしてください。お願いします。じゃあ EP の宣伝を和樹さんどうぞ。EP の宣伝。はい。うちの。引き続き。いやYou're My Sunshine ね You're My Sunshine の曲名ですねうんあの曲めっちゃいいよねちょ何それもうとケイ君みたいにこう上手に話してるあいつみたいには行きたくないじゃんどうやったってなんだよちょっと絶対嫌だなよろしくお願いしますしますめっちゃいじるじゃんだっせマジでめっちゃいじるじゃんすごい。 いや、ライブよろしくお願いしますあの終わりよければ全てよライブでね、うん、みんなで一緒に歌えるなんかシンガロング的な感じも歌えるし、うんうんうん、覚えてみんなライブで一緒に歌いましょうそうですねたくさんめっちゃいい曲だし、はい、めっちゃいい曲って全てまとめたねうん、うん、まあいい曲気に入ってくれると思うよいい曲なんですけども聴けばでその EP がですね、indiesmusic.com のサイトで、購入いただけるのと実はですね MV は最初 IMC 限定だったんですけども YouTube の方でもね公開しましたのでぜひぜひ YouTube でもアフターザショーの MV をチェックしてくださいはい、はい、ということでねまた来月も第2木曜日ワロップでお会いしましょうスイムライツでしたありがとうありがとうおやすみ